ついてこられるかしら。でね、エンジンを再始動して直線だけで7馬身ちぎるんですよ。ちぎった相手が後の菊花賞馬フレストーク、いかにマルゼンスキーが強かったかってのはこのレースが証明してる。インタースペンサーのインコースからマルゼンスキーがずっと先頭に立ちました。マルゼンスキーが先頭に立ったところで大きな拍手と歓声が巻き上がりました。1コーナーすでに3馬身のリードをつけました。そして関谷城が2番手、3番手外を通ってブルーハンサム、そのインコースにインタースペンサー、そして3番のリスボンシティフレストークがその外です。マルゼンスキーぐんぐん行きました。思い切って行きました。遠慮会釈なく行きましたが、果たしてゴール板前を通過するときにはこの差がどのぐらいに広がっておりますでしょうか。すでに20メーターぐらいの差をつけました。何馬身という形では表現できません。もう大差をつけております。2番手グループ1番の関谷城が2番手ですが、かわしてブルーハンサムが行きました。ここで一息入れましたマルゼンスキー。マルゼンスキー向こう流しに入りまして一息手綱を抑えまして8馬身ぐらいの差に詰まりました。関谷城が2番手、ブルーハンサムが3番手、インタースペンサーが4番手、そしてプレストーコーです。差がちょっと詰まってまいりました。3コーナーこの辺り一息入れているのか、あるいは何か起こったか、3馬身ぐらいまで来ました。グッと後続馬を引きつけてこれからまたぐーんと伸びていくのか、果たしてこのまま抑えたままゴール板前を通過できるのかどうか。3コーナーです。マルゼンスキーに1馬身半ぐらいになりました。マルゼンスキーのスピードが何か止まった。マルゼンスキーが止まりました。そしてインタースペンサーがこれをかわしに行く。しかしまたマルゼンスキーが行く。マルゼンスキーがまた離す。このままぐーんと離せばこれは大横綱相撲ですが、第4コーナーを回ってまた3馬身ぐらいまで肩を並べるところまで参りましたが、また3馬身、これから4馬身と開きます。また開きます。やはり強いんだ、やはり強い。外を通ってプレストーコーとインタースペンサー、人気馬の2番手争い、もうマルゼンスキーの勝利は間違いないでしょう。完全な横綱相撲です。先頭はマルゼンスキー、マルゼンスキーが先頭です。あと 10m でゴール板前を通過。今ゴール2着にプレストーコー、インタースペンサーが3着、そして4着にミホノカイジン、5着が3番のリスボンシティです。マルゼンスキーが3コーナーで後続のインタースペンサーにちょっとかわされるような体勢になった時に場内が沸きましたが、これはちょっとお客さんを喜ばせたというような感じになった。